今日は麦の防除です。赤カビですね。トップ陣エムゾル振ります。大麦ですので倍率は1500倍でいきます。作業開始前に今日は、麦の防除ノズルは5番、ノズルをノズルを5番、そして補正がプラスの10でいきましょう。補正、今マイナス9だからプラスの10。はい。で散布使用量1回リセットします。はい。これで準備完了です。であとはポチッと。よし。そしたらこの補助がここの八短角ですので、まあ約800リッターほど使います。それでは作業をしていきます。回転を8分目くらい。で一度上げます。でちょうどいいところまで下ろします。はい、スタート。ここの補助は水路工事してるんで面積がちょっと狭くなりますね。700リッターぐらいかな。1枚目の補助終了です。660リッター使いました。ここが工事してた分面積が少なくなったんで補正はプラスの10でいいと思います。そしたら次は一丁角に行きます。リセット。一丁角のトップ陣散布中です。まずは外周を回ってしまいます。今最後の水補給中です。はい、 OK。
これだけ使ってます。さあ、そしたら行きます。はい、一聴覚補助終わりました。922リッター吸ってます。まあ大体補正合ってるのでこのまま行きます。この後は小さい田んぼに行きます。多分今日最後の補助になると思います。6番ボタン6製ですね。560リッター、まあ600リッターぐらいです。さあ、では始めていきます。自分のやり方なんですけど、まず道沿いをかけてしまいます。道沿いの3列を先にかけて、その後中に入ります。今日はビール麦の消毒してるんですけど、来週は白金小麦の、消毒ですね。それと尿素をかける予定です。ここら辺が少し伸びてませんけど、昔の水路の跡です。頑張れ。445リッター終了です。今一番の田んぼしました。4単4製、まあ10リッターオーバー OK です。バッチリ補正合ってます。補正バッチリ合ってました。そしたら今日の作業は終了します。